ございます。台風じゃなきゃ元気ですか？北海道で旅行2日目の朝はホテルで朝食をとりました。でここでね結構ゆっくり食べて、ね、お昼分ぐらいも取るような形でねゆっくりご飯を食べてゆっくり過ごしました。今回はねちょっとあの iPhone のライブフォトっていうねいつも僕が使っている、3秒ぐらい撮れる写真を撮ったら3秒ぐらい撮れる機能を使うのを忘れてて動画がほとんど撮れてないので写真をお送りしながらお届けできたらなと思います。で長回しはねほとんど DJI、オズマポケット3で撮影しております。一旦ホテルに戻ってから準備をしていよいよ台湾旅のスタートです。このホテルはね地下道から、地下鉄に直結してるって話だったんですが意外とね父親の足だとちょっと階段が多くて大変でした。まあね、足が大丈夫な人だったらね、結構大丈夫なのかなと思ったら、そこがちょっとね、盲点でした。そしてまあ地下道でいろいろ探して、なんとか、次の目的地を南門市場に、しました。南面市場ですね。で、ここでちょっとね、親父が初めての UU カードを使った姿をお見せします。本当に初めての UU カード。はい、やってみ、やってみ。違う違う違う。その下を下下下下。いよいよ地下鉄に乗りました。で、まあ、父はね、このこういう座席のところに座ってで南面市場中世記念堂のね駅なんですけどに到着してでいろいろ見て市場に向かいました。はい、台湾旅行2日目なんですが今日はちょっとあいにくの雨で、まあ、南面市場にねちょっと行ってみようかなと思います。ね、お父ちゃんちょっと今日は雨で大変やけどな。動画や動画。元気ですよ。じゃあ行きますか。はい。はい。はい、さて南面市場に到着して入り口がねこれ結構可愛いんですよね。なかなかねワンちゃんが可愛かでした。うん？あそうやないろいろと。感じです。じゃあ飲み物買うか。カキやな。80元、1個80元。これは有名な、台湾で有名なやつや、これ。あ、そうね。レンブとかで。これは知らんな。結構高いな、280元。高い。高級 スイーツやな。あとこれドラゴンフルーツ。これが？うん。ドラゴンフルーツは結構安いな。レンブは、これも台湾っぽいやつやな。あ、これがマンゴー。あ、これも違うか。何やろな、これは。マンゴー、これ。これマンゴーか。多分。多分そうやと思うで。違うかな。ちょっとスイカがどうですか、父
ちはね、こういうものがあんましね、興味ないのか、結構足早にね、サキサキと歩いてるんですけど、果物のね、ところだけはちょっとね、興味を示して、やっぱね、自分が知ってるものは、同じ国でどんな風に売ってるんだろうっていうのを見るのがやっぱ面白いのかなっていう風にね、感じました。僕はね、終始この辺が見てて、あ、美味しそうだな、食べたいけど、朝食べたからね、食べれないなとか思いながらね、見てました。でね、ちょっとね、親父がずっとね、喉が渇いてたんですよね。ジュース買うかってね、買ってなかったのがね、ちょっと盲点でした。うん、そうそう。全部前のね。いや、全部回らへんけど、ゆっくりちょっと見て。ニハオ。ニハオ。我进了小客就好了，大客一根寿桃，对对。なんかすごい人気のお店みたいな。里面有玻璃纸。ちょっとね、もうね、いろいろ見て、まあ、親父が疲れるので、僕がね、ちょっとだけ見てきました。だから、このね、2階の、この、食堂みたいなところ、ここは結構ね、人気でしたね。で、地下1階、1階、2階とありました。どうなるんだろうな、あれ。卵餃子みたいな感じだな。あ、なるほど、これや。横に置いてある。うん。ペペックパックに出会う。なんか塗ったはず。やっぱり市場のね、この手作りで物を作ってるところの風景はね、見てると面白いですよね。で、これなんかなんすき焼きって言うんですかね、しゃぶしゃぶみたいな、そういうなんの、火鍋かな、なんかの、この具材を作ってるところだったみたいですね。このおばちゃんが面白かったです。で、台湾の袋みたいとかね。もう僕はこういうとこ見てるだけでもね、ほんと楽しいんですが、まあ、なんかケーキ屋さん、これすごい人気でしたね。はい。まあね、こう終始こういうのが見てて、ああ、面白いな。人気店と人気店じゃないところの違いが面白かったですね。で、結構近代的な建物が何も一枚でした。はい、こんなね、形で近代的でした。で、ちょっとね、もう父親が最後記念撮影したんですが、疲れてる顔がね、伺いました。お疲れさんでした。お疲れさん。台湾、最後の夜。じゃあまた来年も台湾。